これより森の大食漢ドスジャグラスのクエストを開始します。ドスジャグラスは黄色と緑の縞を持ち、獲物を丸飲みする大食漢です。それではドスジャグラスを探し出し、時間内に狩猟してください。はい、じゃあ今回もモンハンワールドやってきます。まずお食事。何回見てもこの顔不気味なんだけど。今回使う武器はヘビーボウガン。モンハンでボウガンって全く使ったことないんだけど、それにボウガン、モンハンのボウガンって単発でしか弾を撃てないイメージというか、まあ元からそうだったんだろうけど、このヘビーボウガンね、今作からフルオートでね撃てるっていう技があって、それならちょっとね使いたいなって思ったから使ってみます。で、最も初級のドスジャグラスでとりあえず来てるんだけど、なんかボウガンってどっちかというと、あの友達たちと遊んだりして援護の役をしたい人が使うような武器かもしんないけど、だって1対1で使ったらモンスターに狙われちゃうもんな。普通になるべく遠距離、中距離程度モンスターとの距離を保って戦いたいんだけど、だからソロではあんま向いてないかもしんない。シルベムシが痕跡に反応していますね。調べてみましょう。おっとっと、モンスターの狩猟が始まるとシルベムシが隠れてしまいます。ご注意を。モンスターは虫。ドスジャグラスはこの辺にいた。モンスターを見失わずに済みますよ。このモンスターがクエストターゲットです。さあ討伐を目指しましょう。隠れ身の装備は使用している間モンスターから身を隠すことができます。隠れているのはいいんだけど、隠れたからといって何か奇襲できるようなものを持ってるわけでもないんだよな。麻痺弾でまず麻痺させるか。オッケー。で、モンスターの動きが止まりました。ガトリング体制に入って、そう、こんな風にね撃てちゃうっていうね、これ気持ちいいわ。これ4人全員ヘビーボウガンとかできたらもっとすごいだろうな。だけど無限に使えるわけではないんで。モンスターが移動を始めましたね。シルベムシを頼りに追いかけましょう。切れたらまた溜まるのを待たないと。さあ、ここは団長頑張ってくれ。俺はボウガンだから。危ねえ。あ、起き上がれない。起き上がれない。このまま見失うのを待ちましょう。麻痺弾。外した。よし、たくさんだ。あ、間違った。ここたくさんだ。こんだけ強い弾を豊富に持ってんのもデータだけじゃないか。モンスターが怒っています。強力な攻撃に気をつけてください。怒ってる。ちょっと毒打とう。あ、でもヘビーボンガン本当動き遅いな。で、マギダンがまだ余ってる。攻撃を回避して。痛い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 。まともに食らわないように注意です。スリンガーに弾が装填されていません。近くに利用できるものはありませんか。ここに茂みがありますね。身を隠すことができますよ。おっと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 。あ、怒るとなんか腹
腹でかくなるの。一旦しまって罠をこう青さあ来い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 、はい爆弾です、はいもう一個爆弾です、小樽です。で拡散弾も撃っちゃって効いてんね。でスリンガーの方のナイフもセット、 OK、 拡散弾あとは貫通弾使おう。貫通弾もね強いんだよな。おもう弱ってる。ボウガン強えわ。じゃあちょっと連続弾使おう。よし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 、いやめっちゃ気持ちいいこれ。ただFPS やり慣れてるせいかね、このリロードのボタンを間違うんだよな。リロード三角だからね。リロード一旦閉まって、スリンガーの、あスリンガーナイフで死んでしまった。クエストクリア、おめでとうございます。いやー強い。さてでは試しに、野良でマルチプレイやってみます。中級クエストでボウガンはやっぱり出しゃばって戦うというよりかは援護に回った方がいい方だと思うんで、早速マッチしたからやっていこう。さてボルボロス、これよりクエストを開始します。ご飯食べよう。目的のモンスターを探、ターゲットの痕跡を集めてシルベムシについていきましょう。仲間がお食事せずにもう行ってしまった。ボルボロスはこっちにいなかったっけな。先に事前にスリンガーをセットしとこう。いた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 、ちょっと待って、他の仲間は今どこにいるんだ。生態マップからキャンプを選択することでファストトラベルすることもできますよ。こっち向かってきてんね。ここです。ブドウの総意は受けるダメージを減少させ、ダメージのリアクションも小さくなります。お、仲間が出くわしたな。ここ登って、まずスリンガー撃っちゃおう。よし、まひった。拡散弾、違う、こう。KV 破壊できた。いやもうボウガン使いだけマキダンとか豊富に使えてめっちゃいいな。あ、今飛んでた仲間の装備なんだっけな。
モンハントライやってた時、あのセカンド G とかにあったような武器がなかったりしたらしいからね。だけどな、昆虫なんとかって武器あったよな。なんだっけ、そんな名前だったっけな。これ使おう。危ない。回復で、こっちに罠とか置いちゃおう。でもアイルが頑張ってる。リロード。あ、仲間の一人にもヘビーボーガンがいるのか。連続弾。おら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 。いや、強え、これ。こっちに仕掛けたけど来てくれるかな。来た、よし。3段リロード。これリロード気になるのが GTA4 みたいにカチャってやってるだけだけど、リロードなってんのかこれ。これよく見たら同じ武器2人、そしてボーガン2人だな。この武器なんだっけな。ランスではないよな。大型モンスターに乗ることができますよ。怒ってるな今。麻痺弾セット、リロード、あと2発で麻痺るかな。で、仲間が1人乗っかってる。あ、仲間乗っかってる間麻痺んないかな、もしかしたら。ほい、AV 破壊、拡散弾使っちゃおう。次は貫通弾、仲間がガトリングを撃ってる。とっとっと、これはもう絶対ね、フレンドとかと一緒にやった方が楽しい。鬼人粉塵使っとこう。危ない。これも使おう。お、倒れてる。おっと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 、だいぶ弱ってる。すげえ飛ぶなその武器。貫通弾、あれまたそっち行くのか。
またこっち使おう。フルオート。あ、待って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 、お、また乗っかってんのか。その武器ならなんか空中ぴょんぴょんするから乗りやすいんだろうな。頭頭、ほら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 、疲れてるはずだけどやっぱ硬いな。モンハンでもエイム力を鍛えられるぞ、これなら。おお、飛んだ。向こうの草原の方には逃げないのか。これも当てて起爆。とっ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 と、オルボロスってことは、ああ今ダメージ表示なくしちゃってるけど、水冷弾とか有効なんじゃないか。逃げて、弱ってるはずだけどなかなか倒れない。フルオート使おう。よし、倒した。クエストクリア、おめでとうございます。いや、ボーガン楽しい。とまあ、フルオートというね、魅力が加わったヘビーボーガン。マルチとかでね、援護役に回るというか、まあ、主力となって戦うこともね、できるようになったね。前の作品よりも。製品版出たらヘビーボーガンとかも使っていこうと思います。じゃあ今回こんなところで。